はい、どうも皆さんこんにちは、カズマックスです。今日はですね、皆さん今こそコーヒーを始めましょうという話でございます。まあ、ここ最近ね、外出自粛が叫ばれている中、職場や、まあ、学校は休業になったり、あとテレワークになったりね、いろんなことで、うちにこもっている方はたくさんいらっしゃると思うんですよ。だけど、まあそうなってくるとどうしても人って、気がめいってきますよね。そんな時に僕がおすすめしたいのがやっぱりコーヒーなんですよ。うちカフェなんですよ。やっぱコーヒーってね、楽しいっすわ。入れてるのも楽しいし、まあ、飲むのもね、やっぱカフェ巡りとかして、こう、日々の、こう息抜きの一杯を飲む方っていらっしゃると思うんですけど、まあそういうのをうちでできると、初期費用もそんなにかからないですし、この外出自粛が終わってもずっと長く続けられる趣味だとも思うしね。で、器具とか豆とか買えるだけで全然ほんとバリエーション豊富に楽しみ続けられるから、やっぱり今こそね。どうすかコーヒー。僕これまで散々コーヒーの動画作り続けてますけど、今日はですね、その中でも僕が一番コーヒーを始める時におすすめしたい器具をご紹介したいと思います。はい、こちら、ハリオさんから出ている V60 シリーズ、まあ、塩水ドリッパーと呼ばれるようなこのコーヒーのドリッパーセットですね。まあ、材質とか形もいろんなバリエーションがあっていろいろ楽しめるんですけれども、なんで僕はこれをおすすめしたいかって、それは僕カズマックス自身がコーヒーを始めるのに使ったドリッパーだからなんですよ。で、今もずっと使い続けている、本当に信頼しているし、美味しいコーヒーが入るドリッパーだと思ってるんですよね。で、数あるドリッパーの中でもこの V60 シリーズは、まあなんだろう、一番基本のアイテム、安価で癖がなく、まあ、入れやすく、誰でも本当に美味しいコーヒーがすぐに入れられるっていうことで、まあ本当初心者におすすめしたいドリッパーなんですよ。だけど、まあ深く使い続けることもできるから、結構いろんなカフェとかでも広く、まあ、使われていますね。で、使うのはこの塩水ペーパーってやつです。この塩水ペーパーを折ってドリッパーにセットするだけで、この中に粉を入れて、まあ、ドリップポットを使って、いわゆるドリップをペーパードリップをしていくわけです。他にもね、コーヒーの入れ方っていろいろあるんだけど、まあなんだかんだやっぱり一番ね、ペーパードリップが手軽で続けやすいんですよ。で、味わい自体もすごくスッキリとした仕上がりで、万人受けする、誰でも美味しいと思えるコーヒーが手軽に入れられるんですよ。まあ厳密に言うともうちょっと手軽なものもあるんだけど、続けることを考えたらね、やっぱりペーパードリップが僕は一番おすすめしたいんだよね。で、美味しいコーヒーを飲むためにやっぱり一番大事になってくるのは、ミルですね。ドリッパーもドリッポットももちろん大事なんだけど、やっぱりなんだかんだ一番大事なのってこのコーヒーミルなんですよ。引き立てってよく言うじゃないですか。で、あれはコーヒー豆を本当に引き立ての状態で、香りがもう詰まってる状態でドリップをして落としてあげることによって、美味しい香りの詰まったコーヒーが飲めるということなんですよ。豆が新鮮でないと、材料が新鮮でないと、やっぱり入れたコーヒーも美味しくならないですよね。これ僕の主観かもしれないけど、コーヒーを始めたい人のまあ大多数ってまずドリッパーとかドリッポットから入るんですよ。ミルはとりあえず後でもいいかな、まあ、とりあえず粉買ってこようかなっていう方が本当大多数なんですけれども、それはね、大きな間違いです。それが落とし穴。まずミルを買って引き立てじゃないと、あのね、コーヒーって本当に美味しくないんですよ。まあ、美味しくないとまで言うと語弊があるかもしれない。まあ、好みはあるかもしれないけど、やっぱり究極に美味しいコーヒーをまあ飲みたいなと思ったら、まずミルを買ってほしい、僕は。これは決してコーヒーが趣味な人の、まあ、こだわりとかそういうもんではなく、料理を始めたいと思ったら、まず包丁買うでしょ。あんなような感じですよ。とにかく基本のアイテムとしてミルは持っておいてほしいんですよ。ここを本当に今こそ強く言いたい。もう本当、ぜひ、今こそ、誰でもできるから。明日から美味しいコーヒー飲めるから、ぜひ皆さんコーヒーを始めましょう。あ、なんか久しぶりに熱く語ってしまいましたが。とりあえずじゃあ一杯コーヒー入れてみますか。はい、じゃあまずこちらが豆ですね。今日は堀口コーヒーの、スモーキー&シロッピーっていう、まあ、イタリアンロースト深入りのブレンドを選びました。これは割と苦めのコーヒーなんだけど、苦味が苦手っていう方はこのロースト焙煎度を下げていくことで、まあ、柔らかいね、フルーティーなコーヒーとか飲めたりします。よいしょと。いい香り。新しい豆っての本当に香りもいいんすよ。じゃあこれを測ります。まあ使う量好みとか豆の引き加減とか、あとは焙煎度にも左右されるんだけど、だいたいまあ1杯 150ml として10から、まあ、使って 15g くらい。今日は少し多めに入れたいんで 24g 使って 270ml くらい入れようかなって思います。
よし、じゃあ弾きますよ。まあ、これがいわゆる手引きってやつですね。これね、弾いてる時も香りがめちゃめちゃいいんですよ。広がるんですよ。で、この弾く作業も意外に楽しかったりするんだよね。この豆を潰す感覚ってね、結構、癖になる。あんまり多すぎるとさすがに疲れるだろうけど、まあ、このくらいなら全然ね、楽しく弾けると思います。まあ、それでももしもちょっと疲れるっていう場合は、電動ミルっていう選択肢もあるしね。ちょっと高いけど。あ、でも、ね、安めで、こんなのもあったりします。よっ。これめっちゃ楽なんですよ。うん、でもなんだかんだ僕は手引きも好きかな。これはこれ楽しいんだよね。よし、OK、引き終わりました。んで、サーバーとドリッパーを準備して、はい、この粉を入れます。平らにならしてあげた方が入れやすいですね。で、お湯の温度は90度前後。まあ、多分最初温度計とかないと思うんで、鍋にお湯沸かして、それを沸騰したらドリッポートに移す。そんだけで5度、10度下がるんで、まあ、そのくらいで大丈夫です。まあ、軽くサーバーとか温めてあげた方が冷めにくくていいかもしれないですね。まあ、最近僕、動画のコーヒーを入れる場面で喋ることってあんまりないんですけど、今日はちょっとなるべく喋りながらいきたいと思います。最初はまず蒸らし、コーヒーの成分をまず出すために粉全体が湿る程度お湯を注いであげます。まあ、大体20秒から30秒くらいですね。で、蒸らしが終わったら注ぎ始めます。一番最初注ぐときは結構流れ出しやすいんで、少し慎重にいった方がいいですね。で、このくらいでこう下からポタポタとコーヒーが垂れてくるくらいがまあ理想かな。あんまり砂糖を通しすぎてもね、すっぽ抜けてちょっと薄いコーヒーになってしまうんで、まあここも好みによってじっくり入れたり注ぎ続けて砂糖としたり、基本的には中心から始めてのの字を描くようにしていくと入れやすいと思います。この白い部分をこう広げていくようなイメージですね。で、まあ、僕的にはこう中心に戻ってあげるとこう切りやすい。途中この辺で切るとね、ちょっとぐちゃっと崩れたりもするから。で、こう何回かに分けて注いであげる。まあ一回でいってもいいんですけど、一気に湯量が増えて、まあ、粉が遊んでしまったりするんで。数回に区切りながらやるのが僕のおすすめかな。あんまり外側に行きすぎてしまっても粉から抜けてしまうので、全体になじませるようにで、このハリオの V60 は落ちるのが早いので、じっくり入れすぎてしまって濃くなりすぎちゃったとか、えぐくなっちゃったとか、重くなりすぎちゃったってことがあまりこうないドリッパーですね。初心者のドリップでもこうサポートしてくれるようなイメージかな。で、ハリオに限らず、この塩水ドリッパーっていうのは、こう、ドリッパー自体が丸いから、こう、丸く注げばいいから、結構イメージがしやすいですね。台形とかだと縦長とかだったりするから、イメージがしづらい部分もあったりします。よし、じゃあ、下ろしますよ。いいよ、と。はい、回収。で、今僕、まだ落ちてるのに途中で取りましたけど、その理由っていうのがあって、最後に残る抽出液って結構エグかったり、まあ、出がらしの部分が入ってたりするんで、ここちょっとドリッパーに残してあげた状態でこう下ろしてあげればクリアなコーヒーが飲めたりします。あーいい香りやっぱりね、もう入れてる段階からドリッパーからね、こう立ち上る香りがすごいこの辺に広がっててね、いい香りなんですよ。ちなみに入れ終わったドリッパーは、はい、こんな感じ。まあ真ん中を中心に全体的にこうくぼんでいる、まあ、すり鉢って呼ばれるような状態ですね。ただこれはドリッパーとか焙煎度とかによっても結構あの状態変わったりするんで、すり鉢にならなかったからといって別にまずいわけじゃないんで、僕はそこまで気にしなくていいと思ってます。大事なのはこのコーヒーが美味しいかどうかなんで、はい、じゃあいただきたいと思います。よっ、
いやもういいか、全部いっちゃえよし、あいい香り。はい、というわけで入れ終わりましたんでね、いただきたいと思います。うん、いい香り、いただきます。うまー深入りのね、しっかりとしたコクがありながら、やっぱペーパードリップで、すごくすっきりとした仕上がりになっていて、重すぎない。で、この V60 のドリッパーの、まあ、効果もあってか。コク深いのに飲みやすいっていう不思議なコーヒーになってます。めちゃめちゃうまい。やっぱね、これ一杯飲むだけで、でも気持ちって切り替えできると思うんですよね。やっぱ、引きこもってるとさ、人間こう気がめいってくるし、あとはまあ在宅で仕事をしていて、こう、仕事から日常にこう切り替わるときって、やっぱりこう、スイッチングするときに、何かしらこう、挟んだ方が絶対、なんだろうね、気持ちの切り替えってできると思うんですよ。そういった意味でも。やっぱこの、最高の一杯、どうすか、ちょっと。絶対ねこれハマると思うんですよね。いやまあもしかしたらね、あのこんなコーヒーのチャンネルまでやってる人が、まああなたは好きだからそう思うんでしょって思われるかもしれないけど、いやでも実際コーヒー入れるのってさ、そんなに難しいことじゃなかったでしょ。要は新しい豆用意して、引き立て新しい状態でお湯をかけてるだけですよ。本当に端的に言ってしまえばコーヒーってまあそんなもんなんですよ。いい意味でそんなもんなんですよ。だけどそこから深掘りしていくこともできるし、プロの領域はもちろんあるんだけど、でもまず美味しいコーヒーを飲みたいなって思った時に実現はねすぐできるんですよ。うん、あーうまい。苦いだけじゃなくて、やっぱ豆の香りとちょっと甘みもあったりしますね。油分とかも出てるから。でそれからポリフェノールとかも含まれているし、まあ、体にもいいですよね。あんまりはもちろんね、飲みすぎは良くないですよ。一日休みだからって言って1リッターとかね、僕飲んでた時期あるんですけど、そこまでやるとさすがにちょっとね、胃にね、負担がかかったりもしますから、まあ、節度を守って、この至極の一杯をね、こうじっくり楽しむ時間を、まあ、持ったら、多分ね、もう、今この自粛ムードも、多少気を楽にして、まあ、乗り切れるんじゃないかなと思います。で今なんかコーヒー豆もコーヒー器具も全部通販で揃っちゃうし、情報もねこうやって動画とか、まあ、ネットを通じていくらでも拾うことができるから、と昔ほどこうコーヒーってこうなんかこだわってる人のね特別な趣味とかそういうもんでもないと思うんですよ。今だったら誰でも本当に気軽に手を出せる、本当ライトな趣味だと思うんだよね。ぜひぜひ一度騙されたと思ってカズマックスに騙されたと思って一度入れてみてください。絶対美味しいコーヒー入るから。ああ、うまい。で、まあ、普段だったらここで動画終わって綺麗に収めるんだけど、ちょっとまあ、打足で、せっかくだからね、こんな機会あんまりないから、ちょっと喋らせてください。雑談で。もし、本当に豆を用意したいなっていう方は、さっき話した焙煎度っていう、要素ですね。浅入りだったら、割と酸味が強いです。で、今回飲んだような深入りは苦味が強いです。まあ、豆によってもね、ある程度ちょっとまあ特徴はあるんだけれども、基本的に浅入りが酸っぱいフルーティー、深入りが苦い重い。で、この中間もあるんで、豆屋さんにもよるけど、まあその辺をね、ちょっとバランス取りながら、自分はちょっと酸っぱすぎるの苦手だから、ちょっとこの辺まで深くしてみようかなとか、いろいろ考えながらも楽しいですし、あとはさっき、僕、豆測りましたけど、測るっていうところも大事です。キッチンスケールでも何でもいいんで、まず測ること。まあ、その理由はいくつかあって、まあ、詳しく話すと、焙煎度によって、こう、水分量が違うとか、あとはスプーンは、豆の大きさによって全然変わってしまうから当てにならないとか、いろんな理由があるんだけど、まあ、その一つ省いて、とりあえず、測ったら、美味しい安定したコーヒーに一歩近づくと思ってもらったらいいです、とりあえず。んで、あとなんだろう、なんか気をつけるところあるかな。あ、さっき僕、ミルで豆引きましたけど、引き加減ですね。まあ大体大丈夫なんだけど、あまりにも細かすぎると、成分出るの早くて、ちょっと苦すぎたり、えぐすぎたりとかする場合があるんで、もし、どう頑張ってもなぜか、やたら苦いんだよねとかいう場合は、このミルの引き加減をちょっと調整した方がいいかもしれないです。
よく考えてみたらこれ僕がね唯一つまずいた点で、実際粉の細かさって動画で見ても画像で見てもあんま分かんないんだよね。実物見ないとどうしても分かりづらいから、そこは自分である程度こう調整が必要かな、判断が必要かな。それ以外なんかあるか。あとはドリップをするときにドリッパーでよくドームっていうじゃないですか、コーヒーのドームを作るって。まあ実際さっきも出てきたと思うけど、あれね別に重要じゃないです。もちろん安定した抽出をこう塩水ドリッパーでしようと思えば、まあ、ドームになることがまあ基本的に多いし、豆が膨らむ炭酸ガスが出るっていう点でこう豆の新鮮さのある程度のこう判断基準になるんだけれども、ドーム自体が重要ではないので、もし入れてる間にこうちょっとシャバシャバになっちゃったとか、すり鉢にならなかったとか、ドームがわーっと崩れちゃったとかいう場合でも全然まあ気にしなくていいと思います。さっきも言ったけど、コーヒーってよっぽどとんでもない失敗をしない限り基本美味しく入るから、豆とミルさえちゃんと自分でね、用意できたって自信が持てるのであれば、それ以外のこのコーヒーっていうものに関わる要素すべてもう遊んでいいと思います。もう気軽に考えて、特にこう気負うことなく気軽にやりましょう。なかなか普段このメインチャンネルの動画でこうやって雑談的にね話すことってあんまりないからちょっと不思議な感じだけど、まあ普段やってる僕のコーヒードリップってこんな感じの考え方でやっています。何かちょっと失敗しちゃったからこのコーヒーは失敗かなとか、まだうまくないから、まあ僕まだ初心者だからとか思いがちだけど、そうじゃないんだよ。とにかくこの入れたコーヒーが美味しいかどうかを見て、で実際飲んで美味しかったらそれでいいじゃないですか。で大体美味しいから本当気軽に考えてほしいんだよねぜひ本当に、もう本当今ちょっとやりたい、ちょっとでもやりたいなと思ったら、見ると豆とこの話題しつこいかとりあえずこのコーヒードリップ始めてみませんか。めっちゃ楽しいっすよマジで。うまい。本当正直なところ言ってしまうと、今世に溢れている、まあ、その辺で気軽に飲めるコーヒーよりも基本的にね、うちカフェで自分で、ちゃんと鮮度とかこだわって入れたコーヒーの方が割とうまいんだよねこだわりのお店とか、まあ、もちろんありますよ。だけどひいき目なしで、うちカフェのコーヒーってね、本当負けず劣らずうまい。っていうかちょっと話長くなったなじゃあこの辺で、コーヒー雑談終わりにしましょう。とりあえず、まあ、今日はコーヒードリップをぜひぜひ皆さん始めませんかというお話でございました。はい、それではまた次回お会いしましょう。今日のカズマックスのコーヒーワールドでございました。じゃあね。